そうだな。あ、ありそうだな。こんな止め方はいけないな。はい、皆様こんにちは、阿部の生命です。こうにしましょう。まあ今ね、まあ来ているところはですね、まあこちらのね、群馬ちゃんの宝探し in 赤城山2016、まあ桐生市ですね、桐生市。木遁の術を身につけるには言い伝えの謎を解くべし。謎を解くには頭を使って考えるでござる。赤城の峰にずっと住み続ける魔物たちの家族は優しい顔をしている。まあ、大丈夫ですか。頭を使ってあずまやあずまや、まあ、そんなわけでね、あずまやにあります。うん、あずまやこれ、あずまやですよね。じゃあ、行ってみましょう。はい、それではね、まあ、車を降りました。あずまや。何気なく置いてあります。こういう置き方もあるんだね。面白いがするね。また間違いないでね。ここはね、桐生市です。クワガタか何かかな。それではね、ま、残るのは、ま、押す場所間違えちゃった緑市です。はい、今ね、最後の、ま、スタンプラリーのポイント、サンデイク、ま、草木さんに来ています。ま、これなんですよね。炎の中に閉じ込められた丸と四角の暗号を読み解くべし。喫煙所の中にはありません。まあ、これもね、まあ、五十音っていうかな。その一字、前や、まあ、後ね。前や後に入れていきます。まあ、そうするとね、まあ、ピアノ、それと、喫煙所。まあ、そのね、まあ、二つの文字が出てきます。そして、喫煙所の中にはないので、まあ、ピアノ、ね、パ、ピでしょ。あ、いいでしょ。ね、のでしょ。ピ、あ、の。まあ、このようになります。まあ、果たしてね、まあ、サンデイク草木さん、ピアノが置いてあるでしょうかね。
じゃあ行ってみましょう。はい、それではね、まあ、呼吸が整いました。それでね、まあ、参加賞をもらえるということなので、まあ、フロントまでね、声かけたいと思います。あ、どうもこんにちは。スタンプ全部押したんですけど。入れときますね。はい、はい、すいません、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。